2025年3月、オーストラリア、シドニーで、一人の男が逮捕された。手錠をかけられた彼の姿を見た人々は、すぐには信じられなかった。なぜなら彼は、地域で最も信頼される学習塾の数学講師だったからだ。保護者たちは子供を安心して預けていた。生徒たちは彼を、先生、と呼び、慕っていた。しかしその日、警察が押収したスマートフォンの中には、47人の未成年生徒に送り続けた膨大なメッセージが残されていた。3年間、一度も止まることなく、続けられた。捜査員たちでさえ、その記録の量と精密さに言葉を失ったという。塾の公式オンライン相談システムを入り口として使い、そこから個人の SNS へと誘導する。保護者には熱心な指導者として接し、深い信頼を勝ち取る。生徒一人一人の悩みや家庭環境を把握し、弱い部分を見極めた上で近づいていく。その手口は、即興などではなかった。計画的で、段階的で、恐ろしいほど冷静だった。さらに捜査で明らかになった事実が、社会をさらに凍りつかせた。最初の被害申告があったのは、逮捕の2年6ヶ月前だった。それでも犯行は続いていた。新たな生徒が次々と標的にされ、被害は拡大し続けていた。警察の記録には、被害を受けた47人の名前が並んでいる。しかしその多くは、長い間、自分が被害者であることにすら気づいていなかった。これは突発的な事件ではない。信頼という名の場所が、どのように悪用されるのか、そして子供たちの日常の中に、どのように侵食していったのか。次は、被害を受けた生徒たちが、事件前にどのような毎日を送っていたのかを見ていく。ありふれた朝だった。目覚まし時計が鳴り、制服に着替え、トーストを口に押し込む。シドニーの住宅街に暮らす中学生たちの何でもない一日の始まり。彼女たちの多くは成績優秀で親の期待を背負っていた。数学が苦手だからと塾に通い始めたのはごく自然な流れだった。友達に勧められた子もいた。親が口コミで探してきた子もいた。塾は明るく清潔で、先生は物腰が柔らかかった。怒鳴ることもなく丁寧に教えてくれる。成績が上がれば、大げさに褒めてくれた。君は本当に頑張っている。と、放課後、塾に向かう足取りは軽かった。学校よりも居心地がいい、と感じている子さえいた。先生は話を聞いてくれる。悩みも、愚痴も、家では言えないことも、スマートフォンには、毎日のようにメッセージが届いた。今日の授業、よく理解できていたよ。次のテスト、絶対に大丈夫だから。塾の公式システムを通じた。一見すると当たり前の連絡。親たちも安心していた。先生はきちんとした人だ。と、面談でも礼儀正しく、子供の様子をよく把握している。信頼できる大人の一人として、家庭の中に自然に溶け込んでいった。だが、その、安心の裏側で、何かが少しずつ動いていた。メッセージのトーンが、ほんの少しだけ変わっていく。授業の話から、個人的な話へ。学校での出来事、家族のこと、好きな音楽、子供たちにとって、それは特別に気にかけてもらっている感覚だった。おかしいとは思わなかった。怖いとも感じなかった。ただ、先生は自分のことをよく見てくれていると、そう信じていた。47人の名前がある。彼女たちは皆、同じような朝を過ごし、同じように塾に通っていた。そして誰一人、自分が標的にされているとは知らなかった。日常の中に、罠は静かに仕掛けられていた。見えない形で、確実に、そしてある日、その日常の中で、事件は動き始める。2025年、オーストラリア、シドニー郊外の、ある住宅街、その一角に、学習塾があった。地域で評判の高い、数学専門の塾だった。講師は礼儀正しく、熱心で、親身だと評判だった。生徒の成績は確かに上がった。保護者たちは信頼し、口コミで生徒を紹介し合った。誰も疑わなかった。それが、罠だとは思わなかった。事件が動き始めたのは、2025年の初頭だった。一人の保護者が、娘のスマートフォンをたまたま目にした。画面に映っていたのは、塾講師からのメッセージだった。最初は、普通の内容に見えた。勉強の進捗を確認することが、よく頑張っているね、という励まし。しかし、スクロールを続けるうちに、
その保護者の手が止まった。メッセージの内容は徐々に変わっていた。学習の話題から個人的な話へ。今日、気分はどう？誰にも言わなくていい。先生だけに話して、君のことが心配だから、こっそり連絡してほしい。その文字列を見た瞬間、保護者は直感した。これは、おかしい。ただ親切な先生が送る言葉ではない。と、すぐに警察へ連絡した。娘は当時、13歳だった。警察が動いたのは、翌日のことだった。捜査員が塾を訪れ、講師のデバイスを押収した。そこに残っていたデータは、捜査員たちを驚かせるものだった。保存されていたメッセージのやり取りは、膨大な量だった。一人ではなかった。二人でも、三人でもなかった。確認された被害者の数は、47名。全員が未成年の女子生徒だった。最も幼い子は、11歳だった。メッセージは、3年以上前から始まっていた。塾の公式オンライン相談システムを入り口にし、そこから個人の SNS へと誘導していた。保護者には見えない場所で、会話は続けられていた。そしてさらに衝撃的な事実が浮かび上がった。最初の被害申告は、2022年のことだった。しかし、その後も犯行は止まらなかった。2年半以上、誰にも止められることなく、被害は広がり続けていた。なぜ、止められなかったのか、どうして、これほど長く続いたのか、捜査はその問いを追い始めた。捜査は、静かに始まった。2025年、オーストラリア、シドニー警察は、一件の被害申告を受理した。申告者は、ある学習塾に通う生徒の保護者だった。娘が、講師から不審なメッセージを受け取っている。その一言が、全ての始まりだった。担当刑事が最初に確認したのは、メッセージの内容だった。一見すると、学習に関する相談のように見えた。しかし読み進めるうちに、違和感が積み重なっていった。言葉は徐々に変化していた。授業の話から、個人的な悩みへ、励ましの言葉から、特別な関係を匂わせる表現へ、その変化は、計算されたように滑らかだった。捜査班は、端末の解析に着手した。押収されたスマートフォンには、膨大な量のやり取りが残されていた。複数の SNS アカウント、塾の公式システムとは別に使われていた、個人のメッセージ機能、そして、丁寧に分類されたフォルダの中に、生徒たちの名前が並んでいた。その数を確認した瞬間、捜査員たちは言葉を失った。47名。それが、被害を受けた生徒の人数だった。しかも、最初の被害申告は2022年にまで遡ることが判明した。つまり、最初の報告があった時点から、2年半以上が経過していた。その間、犯行は止まっていなかった。新たな生徒が、次々と接触されていた。手口は洗練され、より巧妙になっていた。なぜ、これほど長く続いたのか。なぜ、誰も止められなかったのか。捜査班はその問いを中心に、調査の範囲を広げていった。塾の運営側への聴取が始まった。保護者たちへの事情聴取も行われた。その中で、ある共通した証言が浮かび上がってきた。あの先生は、信頼できる人だと思っていた。保護者の前では、いつも誠実で丁寧だった。まさか、そんなことをしているとは思わなかった。講師は、外の顔と内の顔を使い分けていた。昼間は信頼される教育者として振る舞い、夜は画面の向こうで別の行動をとっていた。その二重性こそが、長期間にわたって犯行を隠し続けた最大の要因だった。そして捜査が進むにつれ、もう一つの事実が明らかになり始めた。最初の申告が、なぜ捜査につながらなかったのか。当時、何があったのか。講師には、あるアリバイが存在していた。最初の申告が入ったのは、2022年の秋のことだった。一人の保護者が、学院側に連絡を入れた。講師から、子供に個人的なメッセージが届いている。と、しかし学院の対応は、驚くほど迅速だった。翌日には講師本人が呼ばれ、事情を説明した。その場で講師が提示したのが、1枚のスクリーンショットだった。メッセージの内容は、確かに学習に関するものだった。次回の試験範囲について確認したかっただけです。と、講師は落ち着いた声で語った。学院の担当者は、その説明を受け入れた。保護者への連絡も、誤解だった。という言葉で締めくくられた。だがその後、警察の調査で分かったことがある。講師はその説明のために、
メッセージを事前に選別していた。問題となったやり取りの前後を意図的に切り取っていたのだ。提示されたスクリーンショットは全体のほんの一部に過ぎなかった。残りの会話履歴は別のアカウントに移されていた。講師は複数のアカウントを使い分けており、学院側には決してその全貌が見えない仕組みになっていた。これがアリバイの正体だった。証拠のように見えた画像が、実は巧妙に加工された隠蔽工作だったのだ。警察がデジタル端末の解析に着手したのは、2025年に入ってからだ。複数の被害者から証言が集まり、令状が発行された。端末から回収されたデータは、膨大な量に上った。削除されたはずのメッセージが、バックアップから復元された。隠されていたアカウントの存在が、次々と明らかになった。そして初回申告から実に2年6ヶ月の間、犯行が継続されていた事実が確定した。捜査を担当した刑事は、後にこう語っている。最初の申告の時点で、すでに複数の被害者が存在していた。あの段階で止められていたはずだった。と、学院という場所への信頼が、見逃しを生んだ。保護者の善意が、講師の嘘を通らせた。そしてアリバイという名の偽りが、さらなる被害の時間を作り出した。しかし、隠しきれるものには限界がある。積み上げられた嘘は、やがて内側から崩れ始める。そのひとしきれは、意外なところから生じることになる。亀裂は、静かなところから始まった。最初の異変に気づいたのは、被害者の一人ではなかった。クラスメートだった。ある日、一人の生徒が、講師から届いたメッセージのスクリーンショットを友人に見せた。何気ない行動だった。しかしそのメッセージの内容は、どう見ても、勉強の相談、ではなかった。これ、変じゃない？その一言が、すべての始まりだった。友人はすぐには動かなかった。確信が持てなかったからだ。学院の講師、という肩書きが、疑惑を躊躇させた。信頼されている大人を、告発することへの恐れがあった。しかし、彼女は密かにメッセージの画像を保存していた。それから数週間が経った。別の生徒が同じような違和感を口にした。言葉にはしなかったが、表情が変わっていた。元気だった子が学院に来るたびに沈んでいく。見ている側は気づいていた。ただ、言えなかっただけだった。IMG、暗い部屋でスマートフォンを握りしめる10代の少女のシルエット。転機は2025年の秋だった。一人の保護者が子供の態度の変化を学院側に直接問い合わせた。返答はいつも通りの問題ありませんだった。しかし、その保護者は納得しなかった。子供が学院の話をしなくなっていた。帰ってきても何も話さない。食欲も落ちていた。親の勘と言うべきか、何かがおかしいという確信が消えなかった。その保護者は独自に動き始めた。子供に優しく、しかし粘り強く話しかけ続けた。そして、ある夜、子供は泣きながら、すべてを打ち明けた。その告白の中に、一つの名前が繰り返し出てきた。もう一人の大人の名前が、講師だけではなかった。別の人物が、この構造の中に存在していた。講師の行動を知りながら、黙認していた者がいた。あるいは、積極的に協力していた者が、警察はその情報を受け、捜査の方向を急速に広げることになる。亀裂は、予想外の場所から入り込んだ。一人の子供の涙と、一人の親の諦めない問いかけが、2年半以上続いた闇に光を当てた。しかし、これはまだ終わりではなかった。事件の輪郭には、もう一つの影があった。事件には、もう一つの顔があった。警察が被疑者の通信記録を精査していく中で、ある名前が繰り返し浮かび上がってきた。同じ学習塾に勤務する、別の講師の名前だった。その人物は、表向きは補助的な役割を担う存在だった。授業の補佐をし、保護者への連絡窓口を担当し、生徒たちの日程調整を手伝っていた。誰もが信頼していた。問題を起こすような人物には、到底見えなかった。しかし、記録は別の事実を語っていた。警察が押収したメッセージの中に、第二の人物が関与したとみられる痕跡が残されていた。生徒たちへの接触を促す内容、個人情報のやり取り、そして、ある生徒の状況を詳細に共有したとみられる文面。それは、偶然ではなかった。この人物は、主犯とされる講師との間で、
継続的な連絡を取り合っていたことが確認された。単なる同僚の域を超えた意図的な情報の共有があったと捜査当局は判断した。被害者との接点もあった複数の生徒がこの第二の人物から個別にメッセージを受け取っていたことが明らかになった。内容は一見学習に関するものだった。試験の対策、課題の確認、苦手分野のフォロー、どれも不自然に見えない内容ばかりだった。だがそれが続くうちに話題は少しずつずれていった。学習の話から個人的な悩みへ、悩みの話から家庭の事情へ、そして気づいた時には生徒たちはこの人物にも深く依存するような関係性を築いてしまっていた。一人の子供は後にこう話している。あの人が怖いとは思っていなかった。むしろ一番話を聞いてくれる大人だと思っていた。その言葉がこの事件の本質を鋭くついている。加害者は恐怖で近づくのではない。安心で近づく。信頼で包み込み、逃げ道を塞ぐ。その構造が二人の人間によってより精巧に組み上げられていたとしたら、それはもはや個人の犯罪ではなかった。組織的な、計画的な共謀だった。警察はこの時点で捜査対象を正式に拡大した。一人の逮捕では終わらない。この事件にはまだ掘り起こされていない深さがあった。そして捜査が核心へと迫るにつれ、最も衝撃的な事実がついに明るみに出ようとしていた。そして捜査の核心がついに暴かれた。警察が押収したデータの中にある隠しフォルダが存在していた。パスワードで二重に施錠されたその領域には3年分の記録が整然と保管されていた。日付、名前、学年、家族構成、趣味、悩み、そして接触の進捗状況。それはまるで業務管理表のようだった。47名の生徒一人一人が項目ごとに分類され、段階的に記録されていた。初回接触、信頼構築、孤立工作、秘密の共有。各段階にチェックマークが入っていた。これは衝動ではなかった。感情でもなかった。これは設計だった。綿密に練られた冷徹な計画の実行記録だった。捜査官はその資料を前にして言葉を失ったという。被疑者は生徒を人間として見ていなかった。数字として管理していた。さらに衝撃的だったのは、そのフォルダの中に未完了と記されたリストが存在したことだ。まだ接触の途中だった生徒たちの名前がそこに並んでいた。逮捕されていなければ彼らも標的になっていた。被害の連鎖は終わっていなかった。終わらせる気もなかった。学院のオンライン相談システムは最初から罠として機能していた。保護者への丁寧な対応は家庭の内側に入り込むための布石だった。補習という名の個別対応は生徒を孤立させるための仕掛けだった。すべてがつながっていた。そして警察はもう一つの事実に直面した。最初の被害届が提出されたのは2025年の3月だった。しかしその後も2年半にわたって追加の被害が続いていた。なぜ止められなかったのか。通報はあった。しかし証拠とされなかった。被害者の証言は誤解と処理された。加害者は信頼される教育者として周囲から守られていた。システムが見て見ぬふりをしていた。被害者たちが声を上げるたびにその声は小さくされた。信じてもらえないことを知っていたから多くの子供たちは最初から黙ることを選んだ。それが加害者の最大の武器だった。沈黙を利用していた。47という数字は氷山の一角かもしれない。捜査班はそう静かに語った。記録に残っているだけで47名。記録されなかった被害がどれほど存在するかはまだ誰にもわからない。真実の全貌はまだ途中だった。判決が下されたのは最初の被害届が提出されてから3年以上が経った後のことだった。シドニーの裁判所は静かにしかし重くその結論を告げた。剛は複数の性的グルーミング罪及び未成年者への不正接触罪で有罪判決を受けた。量刑は懲役12年、仮釈放なしの実刑だった。法廷に集まった傍聴人たちは声を上げなかった。泣いている者もいた。ただうつむいている者もいた。判決を聞いて安堵した者がいた。判決を聞いても
何も感じられなかったと語った者もいた。被害を受けた子供たちの心の傷は、判決文の一項では、決して埋められない。それは、関わった全員が、分かっていることだった。事件が公式に終結した後も、残された問いは消えなかった。なぜ、最初の通報から2年半もの間、犯行は続いたのか。学習塾の運営側は、何を知っていたのか、あるいは、何を知らないふりをしていたのか。オンライン相談システムの記録は、なぜ定期的に削除されていたのか。警察の内部報告書には、こう記されていた。複数の早期警告サインが、組織的に無視された可能性がある。と、しかし、その、可能性は、捜査の対象にはならなかった。加害者一人が裁かれ、事件は幕を閉じた。47名という数字だけが、公式記録として残された。その数字の中に、名前はない、顔もない、それぞれの夜があり、それぞれの沈黙があったにもかかわらず、記録の上では、ただの数として並んでいる。捜査班の一人は、後に取材に対してこう語った。記録に残った被害者が47名というだけで、記録されなかった被害がどれほど存在するか、私たちにはまだわからない。と、氷山のほんの一角かもしれない。その言葉は、重く、静かに、空気の中に溶けていった。信頼という名の場所で、何かが壊れた。そして、壊れたものの多くは、判決が出た後も、まだ元には戻っていない。終わりのように見えて、終わっていないものがある。この事件が残した問いの数々は、法廷の外で、今もまだ、答えを待ち続けている。次回、エピローグ。この物語が私たちに突きつけた、本当の問いと向き合う。それから、時間が流れた。判決が出た。法廷の扉が閉じられた。しかし、47人の子供たちの日常は、そこから始まったわけではない。加害者の男は、有罪判決を受けた。複数の罪状が認定され、長期の禁錮刑が言い渡された。法の上では、決着がついた。しかし、被害者たちは今も、それぞれの場所で、あの3年間の重さを抱えて生きている。学院を辞めた子もいる。学校に通えなくなった子もいる。大人を信じることができなくなった。と打ち明けた子もいる。親たちもまた、違う形の傷を負った。なぜ気づけなかったのか。なぜ止められなかったのか。その問いは、判決文のどこにも、答えとして記されていない。被害を最初に申告した生徒が警察に相談したのは、事件が始まってから1年以上が経った後のことだった。そして、その申告があった後でも、犯行は2年6ヶ月にわたって続いていた。システムは機能しなかった。信号は見落とされた。信頼は悪用された。2026年の今もなお、子供たちが安心して学べる場所を守るための法整備は、議論の途中にある。オンライン上の個別連絡を規制する仕組みも、学院講師への定期的な審査制度も、まだ十分には整っていない。この事件は、終わった話ではない。氷山の一角、という言葉を覚えているだろうか。水面の下に、まだ何かが沈んでいるとしたら、私たちが今すべきことは、目をそらさないことだ。不自然な親しさに気づくこと、子供の言葉に、もう少しだけ、耳を傾けること、信頼という場所は、守られなければならない。それは、誰かに任せておけばいいことでは、もうない。